海外楓チャンネルアニマル豆知識カナダ語編。カナダ都市部にも普通にいるね。首をくねくねしながら歩くんやね。カナダグース、学名プランターカナデンセス、和名カナダガン。体長は75から110センチメートル。オスの体重は平均 3.9 キログラム、メスの体重は平均 3.6 キログラムと少し小さいです。じゃじゃん、ここで問題。グースは2匹以上になったらなんて呼ぶかな？ 1. グースのまま。2. グースイズ。3. ギース。正解はギース。当たったかな？多くのカナダ人も知らなかったりするけど、実はカナダグースって一種類じゃないねん。カナダガン、内地カナダガン、オニカナダガン、オオカナダガン、オオクロカナダガン、黒カナダガン、中カナダガン、なんと7種類。でも肉眼ではほぼ違いわからん。美味しそうに食べてるわ。カナダガンは基本的に草食動物だが、小さい昆虫や魚類を食べることもあり、さらに穀物、米、トウモロコシ、水辺ではそこにある海藻などの水生植物も食べます。都市部ではゴミ箱から食べ物を拾うこともあるそう。そういえば結構つがいで見つけるような。そう、実はカナダグースは一夫一夫制。2歳で伴侶を見つけて、ほとんどの夫婦が一生を添い遂げるそうです。でも、もし片方に何かあったら一人になるん。もしも片方が亡くなると、新たな伴侶を見つけることもあるんですって。なんか人間社会と似てるところもあるんよね。メスは2個から9個、平均で5個の卵を産みます。色はクリームホワイトで、通常の鶏卵のおよそ3倍の大きさです。羽化の間、両親で巣を守りますが、オスよりメスの方が巣で過ごす時間が長いそう。大きな卵の黄身にはたくさんの栄養が詰まっていて、餌をもらうことができない状態でも2日間は生きながらえることができます。では第2問。野生のグースは何歳ぐらいまで生きるかな？ 1. 5歳から10歳。2. 10歳から24歳。3. 25歳から36歳。正解は10歳から24歳。野生グースの寿命は、短いものは10歳、長くても24歳の間に終えます。最長寿グースはイギリスのヨーク大学に生息していたもので、なんと31歳3ヶ月。渡り鳥であるカナダグースは群れで高度約 1km、3000フィートを V 字型飛行します。これまで確認された最高高度はなんと 9km。民間飛行機は 11.5 から 12km の高さで飛行と聞くと、どれくらい高いかわかりますね。実は US エアウェイズ1549便不時着水事故の原因もグースの群れとの衝突だったそうです。両エンジン同時にカナダグースの群れが巻き込まれてしまい、エンジンが停止した中、機長と副機長の機転と腕によりハドソン川に無事着水。ハドソン川の奇跡とも言われていますが、グースにとっては不幸でした。空港では目視、
レーダー、爆音などでバードストライク対策をしているんですけれども、完全に防ぐことはなかなか難しいそうです。おお、怒ってる。カナダグースは10種類の発声で状況に合わせてコミュニケーションを取るねんて。これまで確認されている最大のカナダグースはオスのオニカナダガン。翼腹が 2.24 メートル、体重 10.9 キログラム。シマウマの平均体長が 1.6 メートルから 2.4 メートルと考えるとめちゃくちゃ大きいですね。カナダグースを傷つけたり許可なく殺すことは渡り鳥条約法 MBCA により禁止されていますので、グースたちは人間に怯える必要がありません。みんな堂々としていますね。みんなカナダグースのこと少しは分かったかな？誰ともって内容やけど、北米に来たらめっちゃ見るから、なんかのネタになるかも。日本でも一時期かなり流行ったファッションダウンブランドカナダグース。実はその製品のほとんどにグースではなくホワイトダックの羽毛を使用しています。グース羽毛の方が暖かさを保持できますが、希少価値が高くお値段も上がるようです。1990年誕生のこのブランド、実はスノーグースという名になるはずだったのですが、進出計画していたヨーロッパですでにその名称が登録されていたので、カナダグースという名称に変わりました。最後まで見てくれてありがとうです。これからも頑張るんで、登録、ライクもぜひよろしくお願いします。